はい、そうしましたら、4段同じ編み方で編んできました。次の2段の鱗模様の編み方なんですけれど、土台の方の鎖編みを1目ごとに編まない編み方で土台を作っていきます。今まではここそれぞれ1回ずつ鎖を編んでいたんですけれど、それを1目おきに編んでいきます。鎖3目で立ち上がりを入れて同じところに入れます。はい、次ですね、ここに鎖を編まずに次のところに V の字を入れます。はい、でここは鎖を1回編んで次のところの土台を作ります。はい、ここに鎖を入れましたので、次ここを鎖を入れずに次のところへ入れて土台を編みます。はい、ここは鎖を入れて土台を編みます。次は鎖を入れずにというふうに交互にしていきます。こんな感じですね。鎖を入れて鎖を入れずに編む、そして鎖を入れて鎖を入れずに編むという形で一周ぐるっと回ります。最後はちょ多少狂っていても、はい、構いませんので、そのまま最初の鎖編みの3目めに引き抜き編みをします。はい、引き抜き編みをしました。ここから鱗を編んでいきます。今裏を向いていますので、こちらの方表に、はい、編み地の方を返しておきます。ここから立ち上がりを3目編んだら編み地を向こう側へ倒します。はい、根元のこちらの目ですね、ここに、はい、編みつけていきます。この段から長編みの数を5回にしますので、立ち上がりが1ですね、残り4回長編みを編みます。1 2 3これで合計5目編んだことになります。鎖を1目編んだら今度はこちらの方へ行きますので、ここですね、この土台の目に長編みを5回編みます。1 2 35回長編みを編んだら編み地を向こう側へ倒して、次編む目はこれを飛ばしてここですね、かけてこちらの方へ編んでいきます。この目に入れていきます。5回長編みを編みます。1 2 35を編んだら鎖を1回編んで、こちらの土台の目に長編みを5回編みます。1 2 3 4 5、はい、5回長編みを編んだら編み地を向こう側へ回して、これを飛ばしてここになりますね。この鱗と鱗の間に次の鱗が来るようになります。1 2 3 4 5回長編み、鎖、そしてこちら側ね、1 2 3 4 5、向こうへ回してこれを飛ばして
ここに編みつけるという形でぐるっとここまでね編んでいってください、はい、そしたらここからぐるっと回ってきて最後のところになります。このまま編み地を向こうへ回してこれを飛ばしてここですね、1、2、3、4、5、鎖こちら側ね、はい、その時こうね回してあげるとやりやすいと思います。1、2、3、4、5、はい、5を編んだら、はい、このまま最初の立ち上がりの鎖の3目めに引き抜き編みをします、はい、そしてこの下のここですね V のところにさらに引き抜き編みをして目を落ち着かせます、はい、こういう形になってます、はい、もう一度同じことをします、はい、土台を編んでいきます。1、2、3で立ち上がって同じところに入れますね、はい、次入れるのはここですけれどさっきここに鎖を編まなかったので鎖を編むところからしますね。鎖を編んでここに入れて、はい、次は鎖を編まずに次の、はい、V のところに土台を編みます。で次は鎖を編んで土台を編んでここは編まずに土台を編んで鎖を編んでっていう風にしてまたねぐるっと一周回ります。ここからぐるっと土台を編んできました。最後のところは最初の立ち上がりの鎖の3目めに引き抜き編みをして、はい、次は鱗を編んでいきますので立ち上がりを3目編んで今裏を見てね編みましたので次は表を見て編むようにします。こういう形になりますね。そしたら根元のところから、長編みを5枚編んで鱗を作っていくという、はい、この下で編んだことと同じことをしてぐるっと一周回ります、はい、そうしましたら鱗模様をここから編んでぐるっと一周回って、はい、最後のところになりますね。ここを飛ばしてこちらの方へ行きます。1、2、3、4、5、ここですね。1、2、3、4、5を編んで最初の立ち上がりの3目目ここに入れて引き抜いてそしてさらにこの下のこの土台ですね。ここにも入れて引き抜きます。はい、これで6目の、長編みの鱗を 1、2、3、4段編んで、5目の長編みの鱗を2段編みました。次の段から、減らし目をしていきます。編み図の訂正をします。13段目の土台を3目おきに4回減らし目というふうに説明しましたけれど4目おきに4回減らし目をします。4目おきになりますね。そしてで次がここが4目おき4目おき次が3目おき次が2目おきっていうふうにちょっと見にくくなりましたけれど、はい、今から4目おきに4回減らし目をします。でそれを、4段、鱗模様を4段しますね。そして、21段目になったら3目おきに、
4回減らし目、27段目では2目置きにということに、訂正させていただきます。引き抜いたところですね、はい、土台を作っていきます。土台は裏を見て編んでいきますね。鎖3目で立ち上がりを入れて同じところに1回長編みを入れますね、はい、そして次はそのまま土台を作ります。鎖1目を編んで V の中に長編みを2目、そして鎖を編んで長編みを2目、鎖を編んで長編み2目、はい、これで1,2,3,4回土台を編みました。次で減らし目をします。減らし目をするときはここの鎖を編まずに次へ行きます。かけてこれを飛ばしますね。この部位を飛ばして次のところ、ここへ長編みを編みます。同じところにもう一回長編みを編みます。こういう形でここを飛ばします。飛ばしたところの上に鎖を編むとここのね、穴が大きく開きますので、飛ばすときは上の鎖を編まないという編み方で回っていきます。それ以外のところは鎖を編んで土台を作っていきます。鎖、長編み2回、鎖、長編み2回、これでまた 1,2,3,4 回編みましたので、次は減らし目をするところですので、鎖を編まずにかけてこれを飛ばして次のところへ入れます。鎖、長編み2回、鎖、長編み2回、鎖、長編み2回、はい、4回編めたら鎖を入れずにこの目を飛ばしてここへ行きます。同じことをしていきます。ここを飛ばして 1,2,3,4 回編んだら、はい、次は鎖を編まずにこれを飛ばして次のところへ長編みを編みます。そして鎖を編んで、はい、ここが最後の目になりますね。最後はそのまま編んで、そして最初の鎖の3目目に引き抜き編みをします。これで土台、ちょっとひっくり返しますね。ここが最初でしたね。1,2,3,4 回編んでこれを飛ばしました。 1,2,3,4 回編んでこの目を飛ばしてます。 1,2,3,4 回編んでこれを飛ばして、 1,2,3,4 回編んでこの目を飛ばして、最後はこの目とこの目を編んでいます。4回減らし目をして、この V の数が18目になっていることを確認してください。はい、そしたら次の鱗を編んでいきます。これ全体が裏を向いていますので表を向けておきますね。今裏を見てね、編んだところですね、はい、鎖3目で立ち上がりを入れたら編み地を返します。そしてこの根元からです。ここね、ここから同じことを繰り返していきます。長編みの数は5回、そして
5回ね。そして鎖を編んで反対側、 V の反対側の目をね、中から外へ針を入れるようにして編んでいきます。よいしょ。はい、編み地を木工へ倒して5個飛ばして、ここですね、この土台の部分に編み付けていきます。1、2、3、4、5を編んで、鎖を編んで、こちら側ね、3、4、5、編み地を向こうへ回して、これを飛ばして、こちらを編む。はい、こういう形でぐるっと一周回ります。同じことを4段、鱗模様を4段編みます。なので実際は土台も編みますので8段になるんですけれど、鱗を4段編みます。今1段目は編んでいますので、あと3段はこの土台を増減なしの状態で編んでいきます。そして玉にね、こうかぶせて様子を見てあげてくださいね。今こんな感じになってます。はい、こういう感じですね。それから引き続いて編んでいきます。はい、そうしましたら鱗の1段、2段、3段、4段を編む最後のところになります。はい、これを飛ばしてここですね。はい、だんだんねちょっと編みにくくなりますけれど、次がここですね。ここに1、2、3、4、5、鎖、こちらね、1、2、3、4、5を編んで最初のところに戻ってきましたので、鎖の3目目に引き抜き編みをします。そしてこの下の V のところも引き抜き編みをします。はい、20段目まで編んできました。4段ね、編んできました。次、はい、減らし目をしていきます。土台を編みますね。鎖を3で立ち上がって同じところに入れます。3回編んで減らし目という風にします。鎖を編んで、ここに編んで、鎖、ここですね、はい、これでこことこことここと編んできましたので、次で減らし目をします。減らし目の時は鎖を編まずに次へ行きます。こちらの目を飛ばしてここへ行きます。ここは鎖を編みます。で1回、2回、3回編んだら、鎖を編まずにこれを飛ばして次のところへ長編みを編みます。同じところにもう1回鎖を編んで、3回ですね、3回普通に編んで、鎖を編まずに飛ばすっていうのを繰り返していきます。最後はちょっときっちりになりませんので、はい、そのまま編み進んで最初の、立ち上がりの鎖の頭に引き抜き編みをします。はい、これで土台の目の数が14個あるのを確認してください。
はい、そしたら鱗を編んでいきます。はい、鎖3目で立ち上がって編み地を返します。はい、ここからですね。鱗の編み方はいつも同じになります。5回長編みを編んで、鎖を1回編んで反対側に行くっていう編み方です。こっち側ですね。向こう側へ回して飛ばして、ここですね。はい、こういう形で一周回っていきます。はい、それを3段ね、はい、この鱗を今1段目を編んでいますので3段編んでいきます。土台の編み方は今編んだところと同じになりますので、この両端は、はい、鎖を編む形になります。はい、そしたら3段鱗を編んでいってください。はい、そうしましたらここから鱗模様を1段2段3段編んでるところですね。はい、鱗の数は7枚です。はい、ここを最後のところを引き抜き編みをします。最初の立ち上がりの鎖の3目目に引き抜いて、そしてこの下の V の字の間に入れて引き抜いて、はい、目を整えますね。はい、ここからまた減らし目をします。はい、次は、はい、2目編んで減らし目にしていきます。はい、鎖3で立ち上がって同じところに、はい、長編みを1回、はい、これが2つ目、2回編んだら減らし目をします。減らし目のところは鎖を編まずにこのまま糸をかけて、ここの部位を飛ばして次のところへ行きます。ここですね。これを飛ばしてここへ行きます。ここの隙間がね、開かないように気をつけて、はい、長編みを編みます。ここは鎖を編みますね。1回2回2回編んだら鎖を編まずにこれを飛ばして次ここですね。はい、ここに長編みを2回、ここは鎖を編んで次の目に長編みを2回、鎖を編まずにこれを飛ばしてここですね。で、目を締めるようにね、ここのところ穴が開かないように気をつけます。で、ここは鎖を編んで長編みを2回、鎖を編んでここに長編みを2回、よいしょ、これを飛ばしてここですね。1、2と編んで、最後は鎖を編んで鎖の3目目引き抜き編みをします。よいしょ。はい、これでこの土台の V の字ですね、これが1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、10個できていることを確認してください。はい、そしたら鱗を編んでいきます。1、2、3と立ち上がって編み地を返しますね。で、段数が分かりにくくなりますので、減らし目をしたところですね、今からここを編みますので、そこに、印をねつけていると何段編んだかっていうのが分かると思います。1、2、
ここは4ですね、はい、そしてこっちへ回して5を編んで、はい、じゃ次のここに行くんですけれど、ここでね印をつけておくといいと思います。ここからね、3段ね鱗を編みますので印をつけているとねいいと思います。どこをね編んでるか分かりにくくなりますので、はい、編み地を返してこれを飛ばしてここですね、1、2、3、4、5、鎖反対側1、2、3、4、5で次の V のところね、ここになりますね。鱗をね3段編んでください。はい、そうしましたらここから1段2段3段編んできました。鱗の数はここは5枚のところになりますね。はい、ここからまた減らし目をします。減らし目をしていきます。立ち上がりは3目ですね。同じところに長編みを入れます。はい、減らし目をしますので鎖を編まずにこの目を飛ばして次の目に行きます。はい、長編みを2回、はい、次も減らし目をします。鎖を編まずにこの目を飛ばしてここに長編みを編みます。1回、2回、次も減らし目をします。鎖を編まずにこの目を飛ばしてここに長編みを2回編みます。1、2、はい、次も減らし目です。鎖を編まずにこの目を飛ばして次の目、だんだんね減らし目をしているので分かりにくくなっていると思いますけど、これを飛ばして次のところ、ここに長編みを2回、はい、最後は2数を調節しますので、ここ飛ばさずに、鎖を編んで次の目に入れます。この、土台の目を6目にしないといけないので、10目をそのまま1つずつ減らしていくと5目になってしまいますので、最後は、はい、減らし目をせずに編みますね。そして鎖を編んで最初の鎖の3目目に引き抜き編みをします。はい、これで V の字が6目になっていることを確認してください。ここから分かりにくいですね。繰り返しましょうか。はい、裏はこんな感じになってます。はい、今減らし目をして青いところね。1、2、3、4、5、6。6目 V の字ができていることを確認してください。表を向けて鱗を編んでいきます。鎖3目立ち上がって編み地を返します。はい、この根元から鱗を編んでいきます。はい、鱗の編み方は同じです。5目長編み、鎖1目、5目長編みという今までと同じ編み方になります。ここですね。
5、はい、かけて編み地を回して、これを飛ばして次ですね、ここに編みますね。はい、この段は、鱗の数が3枚になります。2、3、4、5、鎖1、2、3、4、5かけて、1、2、3、4、5、鎖反対側、1、2、3、4、5、5を編んだら、最初の立ち上がりの鎖の3目めに引き抜き編みをして、そしてさらにその下の V の字のところに引き抜き編みをします。はい、これで鱗の数が3枚になりました。これね、3枚です。その下は5枚でしたね。その下は7枚というふうに2枚ずつ減っています。土台を4目減らすということは、鱗の数が2目減るということになりますね。はい、そしたら、もう一段同じことをします。3枚の鱗をもう一段ね編みます。1、2、3編んで、同じところですね、土台のところに入れて鎖を1回、そして次の目はここですね、はい、同じところに入れます。鎖を編んで、次ですね、これね、裏側から見て編んでます。はい、この V ですね、ここね、ここに入れて、長編みを2、そして鎖を1編んだら、次はこの鱗のところになりますね。はい、長編みを2、鎖を1、そして次はこの V のところです。ここに長編み2、鎖1、はい、そして次はこの鱗の部分に土台を編みます。長編みに鎖1、はい、はい、これで戻ってきましたので、最初の鎖の3目めに引き抜き編みをします。よいしょ、はい、そしたら鱗を編みます。鎖3で立ち上がりを入れて、はい、全体を、はい、向こう側へ回して、ここからですね、立ち上がりのところから始まります。1、2、3、4、はい、最初は4回ですね。鎖を1回編んだら、はい、反対側の V の長編みに長編みを5回、3、4、5、5を編んだら、これを飛ばしてここですね、ここに1、2、3、4、5で鎖、そして反対側、1、
5編んだら、はい、次入れるのは、次はこれを飛ばしてここですね、ここに入れます。かけて1、2、3、4、5、鎖こちらね、1、2、3、4、5を編んだら最初のところに戻ってきますので、鎖の3目目に引き抜き編みをして、そしてさらにこの下の V の字のところに引き抜き編みをして編み目をね整えます。はい、これで3枚、鱗3枚を2段編みました。これで、鱗部分はね終わりになります。はい、こんな感じです。かぶせてみて長さを確認して、まだこの土台がこういう感じで出てるようでしたら、もう一段3をね編んでもいいと思います。で次は長編みを編んでいきます。はい、鎖3目で立ち上がりを入れて編み地を返します。はい、そして目がねもう分かりにくいので、この、はい、輪っかのねこの目から、だいたい12目開いたらいいんですけれど、うまく目がね、分かりにくいと思いますので、はい、もうあるところの目を開いていったらいいと思います。こういう感じで5個と、はい、次はこのここになりますね。こういう感じで1目、2期に目があるんですけど、ちょっと分かりにくいですので、こういう風にして編んでいくといいと思います。ここに入れて、次はここ。この辺りに針を入れて、そして最初のこれが立ち上がりの鎖がありますね、これに引き抜き編みをします。これでまたねちょっとかぶせてみて、こんな感じですね。はい、これでもいいかなと思いますね。あとはこうキュッと、はい、とじ針でね絞っておしまいにしようと思います。もし、穴がねまだ開いてるようでしたら、もう一段、はい、長編みを編んでもいいと思います。糸始末分だけ糸を、はい、残して、この目をこうねすくって、そしてきっとね最後絞ればいいと思います。こんな感じですね。はい、最後ねこの穴からこういう感じで飾り物を突き刺すようにするには、この穴の部分をあまりきつく締めておくと穴がどこかわからなくなりますので、ここね、はい、あまりこれをね締めなくてもいいと思います。
はい、あとは適当に目をくぐらせて糸始末をしておきます。こんな感じで、これで本体が編めました。これをかぶせるとこんな感じですね。こちらはね、1段長編みを1段しか編んでないんですけれど、こちらの方は2段編んでるんですね。2段編むと、ちょっとこれ、あ、取れちゃった。2段編むとこんな感じでちょっと余裕がね、あるかなと思います。ここその辺はね、もうあのお好みでいいと思います。これはあの100円ショップのダイソーさんで売ってたこういうパーツなんですね。木の、皮にこうね、あのペイントをしてある分ですね。でこの隙間のところに針金をこうグッと差し込んで、まあ、ここねボンドつけてこうグッと差し込むか、難しかったらこの辺りにこういう感じで、はい、ボンドで留めてもいいと思います。そしてこれをこのてっぺんからぐすっとね突き刺すようにします、はい。もちろんあのこれをねお星様を編んで飾っても、はい、いいと思いますので、その辺をねお好みでいろいろやってみてください、はい。そしたら本体が編めましたので、次はこの底部分ですね、これを編んでいきます。